ご視聴ありがとうございます。どうも、大々チャンネルのオレンジです。今回はブラックフライデーで購入したファナテック製クラブスポーツシフター SQ-V1.5 の設置シフトノブの入れ替えとシャフトのショート化をしていきます。なお、シャフトのショート化においてシャフトの取り外しには正直かなり苦労しました。つきましては、取り外し方によっては本体に傷が入る恐れがあるため、取り外しには十分に注意し、自己責任のもと行うようにしてください。まずはこれまで使用してきたロジテック製シフターの使用感と違和感がないように設置するため、固定感、位置決めのしやすさから自作のサイドブレーキと一体型として取り付けることにしました。ちなみにこの自作サイド、動画を過去に投稿した当時に比べ、デュアルセンスに変えたり、コントローラーの台座を設けたりと、いろいろ取り回しやメンテナンスしやすく改良を加えました。僕はサイドブレーキの使用率は極めて少ないので、サイドは外側に、シフターを内側に設置することにしました。寸法に合うような材料を用意して、早速工作スタート。最後にロジテック製シフターの時にこれまで使っていたシフトノブを入れ替えて完成です。いろいろ雑ですが、とりあえずは想定通りに組み上がりはしました。自作サイドの土台と一体型にすることで、サイドとシフターの位置関係が測りやすかったです。これまで使用していたロジテック製シフターと天板の高さ、位置も揃え、おおむね良好と言いたいところですが、シフトノブに触れた感じ、ロジテック製シフターやマイカーのシフト間隔に比べるとシャフトが長く、ストロークも大きくなるため、どうにも違和感がありました。そこで次はシャフトのショート化に着手することにしました。まずはネットで事前にシャフトを取り外せることと、シャフトの根底のネジサイズが M8×P1.25、上部が M12×P1.5 であることを知り、M8 の 80mm 延長アダプターを入れ替えシャフトとして用意しました。シャフトの取り外しですが、純正シャフトの上部に 5mm の穴が開いていますので、そこを利用して取り外すことになります。ところがです。このシャフト、交換させる気はあんのかってくらいに硬く、舐めてかかると、こうなります。これまたネットの苦労された先人たちの情報により、5mm の打ち込み丸管を用意しました。テコの原理も応用して慎重に回します。それでも、この硬さです。中には押し込み反発用のスプリングが入ってます。シャフトをショートのものに入れ替え、シフトノブを取り付け、完成です。交換前と比較すると高さも程よく、ストロークの長さもいい感じになり、これまで使っていたロジテック製のものや乗り慣れている実車の感覚に近づきました。実際しばらく使用してみて、まずはシフト入れた時の音がロジテック製シフターの時に比べかなり大きくなったと思います。筐体に共鳴して響くといえば結構響く音かもです。また大して接触しているつもりはないのですが、気がつけばシフター天板のアルマイト塗装が結構ポロポロと剥がれていきますね。H パターンでの使用時、高さやストロークはいい感じになったものの、
ショートにしたことによる重さの違いは特に感じなかったです。シフトに入るフィーリングが実写でのムギュムギュといった感じはなく、やはりちょっと違うかなというのが率直な感想です。それでもロジテック製シフターの時と比べると雰囲気はかなり良く、高揚感も段違いに高ぶります。一方、シーケンシャルでの使用は程よい抵抗感と力強くセンターに戻る感じは小気味良くてかなり好印象です。小さい頃ゲーセンにあったナムコのレースゲーム筐体に使われていたシーケンシャルを思い起こさせるようなフィーリングですごく気持ちいいです。いかがだったでしょうか。何かお役に立てましたでしょうか。こういったデバイスは高揚感が満たされることこそが全てだと個人的には思ってます。既製品にひとひねり、何か独自の工夫をして付加価値を持たせて楽しめるのも SIM デバイスの醍醐味なのではないでしょうか。それでは良いハンコンライフを。じゃあねー。この動画が役に立った、面白かったと感じた方はグッドボタンを、またチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。